おいすーこんにちは、みるです。今回は、パズドラのバージョンアップバージョンが 14.0 ですね。こちらの方を詳細がね発表されましたので見ていきたいと思います。モンスター交換所というものができるのがメインかなとなりますが、モンスター交換所、まあ、これは結構前の生放送でね、前回の生放送でちらっと見せられたんですけども、モンスターのね交換を、自分の持っているモンスターを何体かと向こうの、まあ、対象、その対象に見合ったモンスターを一体交換してもらうみたいな感じです。一応画面ではこういう仮面とかしか載ってないんですけども、ノエルドラゴン各種全色全部一体ずつとスーパーノエル一体を交換してもらえるとかいうシステムもあったと思うので、多分そちらも実装されるはずです。一応ね変わりなければ。ではモンスター育成機能ということで、ダンジョンに潜入することでモンスターレベルが上がったり、スキルレベルも上がったりするみたいです。モンスター育成の機能が追加され、ダンジョンをクリアするとチームモンスターにモンスター経験値が追加されたり、同じスキルを所持するモンスターと遭遇するとクリア後に一定確率でスキルレベルがアップする。だから闇カーリーで闘技場に行って闇カーリーに出会いました、そしたらもしかしたらスキルが上がるかもっていうことですね。モンスター経験値の取得、ダンジョンクリアした場合チームモンスターにモンスター経験値が追加されます。モンスター経験値はチーム内のレベル最大に達していないモンスターに追加されますといった感じになっております。真ん中からまあこれ限界突破、普通レベル最大にしてる人とか多いと思うので、限界突破して100から110にする人ってねなかなかいないんですよね。あれ結構ノエルめっちゃいるからね、ノエルじゃなくてもいっぱいいるんだけど、なので100とかにして止めてる人は110にするためにそいつをいっぱい使って闘技場とか回ってあげると、まあ結構上がんないと思うけどちょっとずつは上がると思います。でなんかこういうねマークが出るみたいです、スキルみたいな。だから上がってないよーじゃなくて、これかあれか、ダンジョン、このこれもしかしてあれかな、相手とスキルが合ってるよーみたいな感じかな。ダンジョンチーム同じ持って、うん、同じスキルを持つ敵と遭遇するとダンジョンクリアし、周りのモンスタースキルがアップする。ダンジョンチームも同じスキルを持つ敵モンスターと遭遇した場合、サムネイル上にアイコンが表示されます。だからあこいつ同じスキルだっていう合図ですね。これハーデスとヘラについています。オプションからこれは消せるみたいですね。で、ダンジョンのねルビドラとかのダンジョンが、初期シリーズのダンジョンがスタミナが何本減ってるんだろう。上は50だったよね確か、5減って、下は何本だ、25とかだったかな、ちょっとわかんないけど、まあ減りますと。最近回ってる人少ないかもしれないですね、ゴルドラはいるかもしれないけど、まあ減りますよって感じです。でモンスター購入がランク6から解放されます。まあそんなにこれが大きい変化ではないので、まあ、みんなできてると思います。で、ここですね、自分にとって一番でかいのは、新たな覚醒スキル10コンボ医療強化が追加されます。76番面を喜び、あーアヌビスは大暴れかなりアップしますって書いてありますので、多分こういう7コンボ強化だとアップするだったかな、普通の予想は5倍かなって思ってます、自分の中では。一応コンボ強化が2倍なんですよ、だから単純に4倍か、もしくはでも7コンボから10コンボへのそれだけの負担がどこまで加算されるか、コンボ強化に自分5倍ぐらい上がるんじゃないかなとか思って、それは行き過ぎかなさすがに分かんないけど、3倍以上はまあ確実ですね。自分4倍か5倍上げてもいいんじゃないかな。でもそうぶっ壊れかな、マジでぶっ壊れるな、エンハンス並みの強化だもんな。皆さん何倍だと思いますか、ぜひコメント欄の方にお書きください。で、王冠がね、乾燥しちゃっても30個、まあ、乾燥というか30個で落ち込んだ場所で終わっちゃうんですよね。で、そこで新たな王冠の種類が追加される。ちょっとこれは楽しみですね。王冠コンプしてる方、結構楽しみ。まあ、だってね、王冠コンプしちゃったらもうランキングダンジョンやる要素なくなっちゃうからね、その人。まあ、新しい王冠が追加されますよってことです。こちら、新規追加要素、アンドロイドのみなんですけども、オプション画面を一部変更で、その他のオプションの機能からシンプル背景の切り替えができるようになりますよっていうことです。まあ、自分は iOS なんであまり関係がないですが、Android の方はここをちょっと注意して見ておくといいかもしれないです。で、これが 14.0 のアップデート内容になりまして、マンティコアというものが降臨するみたいですね。難易度は超地獄級、絶地獄級の2種類。このダンジョンを潜入するとチーム内の悪魔タイプを組むモンスターが全パラメーター 1.5 倍にアップするぞ。ということで、悪魔タイプアップですね。悪魔強化。ギルクのモンスターでも、この辺はどうでもいいですね。スキルがね、結構優秀で、全体を毒にして2ターンの間受けるダメージを半減。
なんで毒としても使えるし盾としても使えるので、アシストができるのであればなかなかの優秀さ。ただリーダースキルめっちゃむずいんだよねこれ。落ち込んなしで火の5個十字消し1個につき攻撃力が3倍、パズル後の残りドロップ数が5個以下で攻撃力が6倍。いやこれまたむずいね、またアメン的なそれねみたいなね、めっちゃ難しいっすよ。アシストモンスターとして設定することが可能ですので、これねアシストとして使えますので、ぜひぜひ一体は育成しておいていいかなと思うキャラになっております。ちょっとリーダースキルで遊んでみたいけど、自分の PS がね、プレイヤースキルがね追いつくか分かんないです。ちょっと試してみたいと思います。モンスターにつくんですかね。はい、ということで、アヌビスに入ってくるような76のパーティーで使えるようなそのサブのキャラにコンボ強化10コンボ強化がついちゃうとめちゃくちゃな強さになりますので、ぜひぜひこれは幽遊白書コラボを期待、今後のフェス限期待ということでね、楽しみにしておきましょう。では今回はアップデートの内容と新しい降臨モンスターの紹介でした。ご視聴ありがとうございました。最後に噛んだ、バイバイ。